皆さんこんにちは。ジャスレチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法そして CCA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はシワナンダ平和賞を授与されました。チベット人僧侶が有罪判決のないまま中国当局に拘束され続けていることが明らかになりました。また別のチベット人僧侶は勾留中に負った怪我により死亡しました。ペンバズの出席大臣はインド北東部のチベット人居住区を公式訪問しています。メキシコ連邦議会においてチベット議員国会議員連盟フレンズ・オブ・チベットが発足しました。 CTA は歓迎し謝意を伝えました。憲法ソンナムテンベル議長はチリ大議員の審議長の就任を祝福しました。チベット事務局ジュネーブのティングレチュギ代表はチベット弾圧に関するニュースを取りまとめた書籍の出版を発表しました。ギャブ君チェサングルンポチェとダシルンポ総員の総員長ジギャブルンポチェが来台してチベット事務局台湾が歓迎しました。チベット事務局ワシントン DC のケンガ・ダシ連絡調整官はニューヨークとニュージャージーに拠点を置くチベット言語文化学校を訪問しました。11月1日、ダライラマ法皇はダラムサラの法皇庫邸にてシワナンタ世界平和財団から今年のシワナンタ平和賞を授与されました。この賞は世界平和、非暴力、そして人類の調和のために法皇が惜しみなく貢献されてきたことに対して贈られたものです。この賞は過去には南アフリカ共和国のネルソン・マンデラ元大統領などの指導者にも贈られたことがあります。チベットのアムド州出身で三言仏教大学卒のチベット人僧侶ジンメ・ギャズ氏36歳は判決のないまま中国政府によって1年以上拘束されています。信頼できる情報筋によりますとジンメ・ギャズ氏は2021年6月三言仏教大学の卒業式で僧侶の仲間たちに刺繍を配布してた容疑で青海省警察に逮捕されたということです。ジンメ・ギャズ氏の所在は恣意的な逮捕から1年以上不明のままで、彼は今も判決なしに中国に拘束されています。またチベット人僧侶で政治犯のゲシェ・テンジン・ペルサン氏通称テンガ氏は今月初め勾留中に中国警察に負わされた怪我が長引いたため亡くなりました。彼は政治犯罪を捏造され6年以上服役していました。情報筋によりますと投獄される前のテンガ氏には健康上の問題はなかったそうです。彼は拷問を受けた後勾留中に適切な医療を受けることができず2018年4月の釈放時には深刻な健康状態に陥っていました。彼の健康状態は悪化し続けましたけれども政治的な弾圧により釈放後も通常の治療を受けることができませんでした。そのため今月初めに亡くなったということです。ゲシェ・テンジンペルサン氏は2012年に中国警察当局に逮捕されたと伝えられています。その後10ヶ月間所在が不明のままで彼は談合総員の他の3人の僧侶とともに6年の懲役を言い渡されました。彼はカルセ州談合県ノルパ村の出身でした。彼は1986年に南インドのデーブン僧院ロセリン学校で仏教を学び博士と同等であるゲシェの学位を取得してからチベットに戻ってきました。ペンバツリン出席大臣は先週ボムディラ、テンジーガン、タワンド、ツーティンなどインド北東部のチベット人居住区を訪問しました。訪問中、大臣は現地のインド
政府関係者と会談してチベット人コミュニティのメンバーらと交流しました。また各地のソウル院や医療センター、チベット人居住区事務所、そして学校を訪問しました。大臣は人々の交流の中で CTA の主要な目標は中東のアプローチに基づく対話を通じてチベット問題を解決すること、また亡命チベット人の福祉を充実させることであると述べました。今回のインド北東部への訪問は主席大臣の公約の一環で、インド各地のチベット人居住区を訪問して皇居のニーズを把握し、必要なものを適切に供給していくためのものです。11月8日、チベット亡命議会の憲法ソンナムデンベル議長とペンバスリン主席大臣はメキシコ連邦議会においてチベット支援国会議員連盟フレンズ・オブ・チベットを設立したメキシコ連邦大議員のサルバドール・カーロ・カブレーラ氏に祝辞を送りました。議長と出席大臣はメキシコ連邦議会におけるフレンズ・オブ・チベットの発足を歓迎し、その有意義かつ迅速な取り組みに感謝の意を表明しました。またラテンアメリカにおけるチベットの大義のために積極的な協力を望んでいることを伝えました。チベット事務局ラテンアメリカのジグメ・ツィリン代表はメキシコ議会にてフレンズ・オブ・チベットの発足時に憲法ソンナムデベル議長とペンバスリン主席大臣からの書簡を読み上げました。チベット亡命議会の憲法ソンナムデベル議長はチリの大議員議長に選出されたヴラド・ミロセービッチ氏に祝辞を送りました。議長はワシントン DC で開催された第8回世界チベット議員会議におけるミロセービッチ氏のチベットへの連帯を示す発言に対して感謝の意を表し、チリ国民の願いを叶えるために最善を託してほしいと述べました。チベット事務局ラテンアメリカのジグメ・ツィリン代表は11月6日にチリを訪れ、新たに選出されたミロセービッチ大議員議長がバルペライスのチリ国民議会の議員たち、サンティアゴ市連華区長、そしてチベットの友のメンバーらと会談しました。ジグメ・ツィリン代表は会談の中で中国の弾圧下にあるチベットの現状を説明してチベットに関する書簡を配布しました。11月5日、チベット事務局ジュネーブのティングリー主義代表はスイスチベット友好協会のウーバ・メイヤ理事の所長フォーカスチベットを発表しました。この本は2002年から2021年まで著者がチベット情勢に関する支援儲け活動の一環として数十年にわたって執筆したニーズの要約をまとめたものです。さらにこの本には中国による占領下のチベットにおける組織的な弾圧とその一連の流れを記録しています。ティングレー代表はウーバ・メイヤの献身的な活動とチベットへの支援に感謝を表明しました。またスイスチベット友好協会は政治的にも地域社会レベルでもチベットへの支援を集めており、最も重要なチベット支援団体の一つであると述べました。著者のウェ・メイヤ氏は長年にわたるチベット支援者であり、1988年にチベットを訪れ、ラサで囚人を目撃しました。先週、ギャブ・チェザン・リンポチェとダシ・リンポ総員の総員長ジギャブ・リンポチェが台湾を訪問して、台北のチベット事務局台湾が歓迎しました。チベット事務局台湾国際チベット仏教研究委員会台湾チベット協会の要請により、ギャブ・チェザン・リンポチェから仏教徒に平和のためのバトマサンバワの感情が授与されました。11月5日、チベット事務局ワシントン DC の連絡調整官のクンカタシ氏はニューヨークとニュージャージーに拠点を置くロッセル・ギセルチベット言語文化学校を訪問しました。ケンカタシ氏は学校を視察して詳細な報告が行われていることを評価し、教員たちが多忙なスケジュールにもかかわらず貢献してくれていることに感謝しました。またチベットの子どもたちがチベットの文化や言語について学ぶことを奨励する必要があることも強調しました。今回の訪問の主な目的は学校の状況把握と
第20回北米チベット協会会議での決議事項の実施状況の確認でした。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。